皆さんこんにちは、加納彩香です。 e スポマニアでは今注目の e スポーツの魅力について皆さんにお届けしてきましたが、今回プレイするゲームは e スポーツではなく、私カノリン一人で挑戦していきたいと思います。そのソフトはこちら、任天堂から2015年に発売された任天堂スイッチ専用ソフト、スプラトゥーン2です。発売から6年以上経っても多くの人にプレイされ続ける名作ゲームに今回は挑みたいと思います。私はスプラトゥーンについて、なんか何やらイカが出てくるっていうことと、あとなんかペンキで塗りつぶすっていうことしか今のところ知らないんですけど、イカっていうことだけは知ってるので、こちらの今日はねイカをイメージした服を着てきましたので気合入ってます。それではゲームに挑戦していきたいと思います。頑張るぞイカ。スプラトゥーン2はオーソドックスな地面を塗り合う縄張りバトルや、腕前を競い合うガチマッチ、友達と協力してイクラを集めるサーモンランなど、いろいろなプレイスタイルがあります。今回私はスプラトゥーンをしたことがないので、一人でも挑戦できるヒーローモードをプレイしてみたいと思います。さて緑色になりました。オクタリアン再び取り戻せ電池ナマズということなんで、どうやって 2L でイカになってインフの中泳げるよ。あ、これね、このドラゴンボールみたいなのに、これ何、なんか増えたけど、これではないんですね。ナマズはイクラ、さっきのドラゴンボールはイクラだそうです。おー飛んだ、なにこれチェックポイントに着きました。え、なにこれなにこれ、違う色のインクで塗り直して、周囲を見渡して右で打つ。いいですね、この上塗り。あ、なんか飛んできてる、なんか飛んできてる、危ない危ない、攻撃されてた、攻撃されてた。わ、ちゃんとこっちに向けて攻撃してくるやん、この人。いや、死んじゃう死んじゃう、私もこの人倒したい。出てきたー、これ何、イカフライ。 B ジャンプでくぐってみよう。くぐれない、くぐれない。イカリング、やった、大きいイクラ出てきた。イカリング、なんかこのお腹減りますね。ナマズどこ、ナマズどこ、うわ、なんか下にいっぱいいるけど、これ降りないといけないんですよね、降りないといけないんですよね。あ、なになにこれ、あーあー、でもなんとなく倒れてる気がする。あー惜しい。あ、でもここまでしか戻らないんですね。こうやったらいける気がする。じゃあ先に、さっきみたいにテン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 と自分の進みやすいところを作って降りる。テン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 、やったー、やったー、倒せました。いやー焦りますね。インク補充も一つ前に進みつつ、まだなんか敵さん爆弾飛んできてる。どこや敵は、ここだ。いけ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 、おお、あーやめて、あーやだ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 、インク不足になりそう。あとちょっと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 、やったー倒せました。イカからのジャンプポイント、おお、いい感じじゃないですか。なんか悪い敵がいるぞ。ボムを投げるの、え、早っ、そんな感じで倒れて、倒れる、待て、なんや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 、これが激
激しいね動きが。でも今のカノリにとっちゃ敵じゃねえぜ。敵じゃねえ。鍵、ドアだ。鍵を探そう。鍵、鍵があるのか。2R でくぐるんよ。 ありがとうございます。いいこと教えていただいて。 2L で金網。あ、くぐれた。そういうことだったんですね。で、ここを倒していったら鍵がぶつかるかもしれない。あれ、これは倒れない。鍵はどこだ。これは倒れない。やった、鍵が出てきた。確認できました。ドアに向かって。ちょっと辛いこと聞いていいですか。ドアってどこにあった。これ、あ、開いた。鍵開いてた。気づかぬうちに。そしてジャンプできました。いや、楽しい。いい感じで進んでるぞ。最初は苦戦したが、上から攻撃しつつ、弾を箱を割りつつ、いくらも取りつつ、さあ敵がいるとこに出ていくの嫌やな。あー、死んじゃう死んじゃう死んじゃう。敵じゃねえぜお前らなんて。敵じゃねえぜ敵じゃねえぜ敵じゃねえ敵じゃねえ。おー、カノリンが進化してる。ゲームが上手くなってる気がする。そしてイクラを取りつつ、いけー、やったー、倒したぞー。おー、やったー、いけー。おー、強い。これは強い。次回もお楽しみに。どっちどっちそっち ABS